まず、次の札幌戦しっかり勝って残留を決めて、最終戦川崎チャンピオンチームですけど、いいチャレンジができるようにしたいと思います。勝利したゲームでね、マリソ戦でデビューできたっていうのは本当にとても大きな1年でした。ゲームにかかれるように、トレーニングから毎日を無駄にせずに、努力していこうと思ってます。First, clean sheet our goal and score to the opponent team. We don't know, maybe we can draw, but anyway, we need to try to this, get the three points. 残り2試合、チーム一丸と頑張りますので、応援よろしくお願いします。まだまだ苦しい状況は続きますけど、最低限残留っていうのを目標に、一戦一戦大事に戦って、勝ち点を積み上げていきたいなと思います。残りも少ないですけど、サポーターの皆さんのこう声援がすごい力になるので、一緒に戦いましょう。ゴール取った試合とかは良かったかなと思いますし、アウェーの柏戦とか、そういうのは、らしさが出たかなっていうのは、そこら辺です。残り試合、勝ち点取れるように頑張るんで、応援よろしくお願いします。シーズン当初から1年通してプレーできているっていうことは嬉しいのはもちろん、試合にも出続けることができているし、残りの試合も連勝できたらなと思います。2試合は来年に向けての大事な一戦なんと思いますので、全力で戦いますので、応援よろしくお願いします。気持ちよくシーズン終われるように、みんなで力を合わせて頑張っていきますので、応援よろしくお願いします。残り試合は少ないですけど、選手のみんなは、チーム一丸となって全身全霊で頑張って戦うので、サポーターも一丸となって大きな声援をよろしくお願いします。一日一日を全力でやって、それが結果につながると思うので、試合に向けていい準備をしてやっていくだけかなと思います。 Please support us in last two games. You always follow us, and we feel your support. You please be our 12th player in the last two games. 本当に今年なかなか勝てない時期、常に自分たちのこと前向きにサポートしてくれて本当に感謝してますし、最後しっかり少しでも一緒に喜んでシーズン終われるように、そして来シーズンにいい形でつなげられるように、最後までしっかり頑張りたいと思います。どんな状況でもたくさんの応援が本当に力になりましたし、残り2つですけど、僕たちと一緒に全力で戦ってほしいなと思います。応援よろしくお願いします。ジュビロのが勝つ雰囲気をホームでやっぱりしっかり作ってくれてたんで、本当に感謝しています。毎日ゴールのことしか考えてないし、ゴール取ってチームが出せようと思ってるんで、最後まで応援よろしくお願いします。